どうもお疲れ様でございます。まあ今ではあんまりね知られることもなくなったんですけども、私は10年前まで麻雀店の経営をしていましてね。で、私の人生の中で唯一長いことやっていた趣味っていうのが、まあ麻雀なんですよね。で、麻雀もね、中学2年生の頃から、まあ他流時代っていうかね、賭け麻雀を始めまして、まあイカ様もその頃は結構ね使っていたんですけども、まあフリーにデビューしたのが19歳の頃、大学入学と同時ぐらいに、大学の前にね、新しい雀荘ができたってことで、そこに通い始めたのがスタートだったんですけども、まあ、当時、天狗の雀荘とは言っても、やっぱりね、高レートの麻雀屋から流れてくる方もいらっしゃって、そこでね、麻雀をずっと打ってたりとか、で、そこで勤めることにもなったんですよね、雀荘で。雀荘でアルバイトをしながら大学通っていたんですけども、そういったご縁で、お客様にね、連れられてね、ちょっと高レートの麻雀屋さんにも行くことがあったんですよ。当時ね、私がね、たまに打った、あ、これはちょっと高レートだなと思った麻雀が、2の3万6万ってやつでね、両ピンのサブロックって言い方を当時してたんですけども、途中から言い方が変わって、まあ、1000点2000円で3万6万っていうルールが、まあ、結構ね、まあ、ちょこちょこ、私一人でも行けるようなところで、高いところだったかな、というのはあります。あとはね、紹介者がいないとダメなところもあったんですよ。紹介者がいないとダメっていうのは、一人で行っちゃダメで、少なくとも、紹介してくれる人、いわゆる常連の人と、それについていく、まあ、新規の方っていう感じでね、二人以上で行かないといけないところもあったりしたんですよね。まあ、二人以上って言っても大抵は二人なんですけども。で、そこっていうのは、結局、新規で入った人が払えなければ、紹介者が、まあ払うみたいな感じで、まあそうじゃないとやっていけなかったんですよね。お店で持ち出すようなお金もなかったんで、まあ通常雀荘のその経営者の方がお客さんの足りない部分を勝った人に払う、つまり貸すっていうね制度はあったんですけども、それだとねやっぱりねグルで来る人もいたりとかして、なかなかね借金回収が焦げつくのが危なっかしかったんで、基本的には見せ金が必要だったりとか、最初に預け金がね、まあ大体100万前後いったりとか、で、そうでなかったら2人以上で来るようになって、片っぽが払えなければもう片っぽが払うみたいな感じだったりとかね。あと、これは滅多になかったんですけど、付け馬っていうのもありましたね。というのが、麻雀で払えないお金があったら、お店の方から1人ね、ちょっとこわもての人がずっとついていって、お金を払うまでもう、離れないみたいな感じですよね。大抵そういう風に付け馬がつくと、翌日とか翌々日にはまあ回収ができて、付け馬の人はお店に帰ってくるみたいなことができたんですけどもね。で、その両ピンのサブロック、1000点2000円の3万6万ってやつですけども、大体ね箱店で展望で6万でしょ。それで3万6万なんで4着で6万払うことになるんですよ。だから一勝負飛んだら12万っていう形なんで、大体ねラスでね7、8万とかっていうのが出ていくって感じです。で、それで大体一晩、半チャン10回前後打つのが、大体そのお客さんの、その店のお客さんのペースだったんで、2回、3回で辞める人もいないし、かといって、20回、30回打つ人もいないんでね、大体ね、みんなね、10回前後で離れていくって感じで、5回か6回で辞める人がいたら、あ、今日は早いね、みたいな感じだったんですよね。で、結構ね、レートが高いんですけども、和気あいあいとやっていて、本当にね、天狗のテンションとあんまり変わんないんですよ。そんな熾烈なね、戦いをしてるみたいな、漫画であるようなね、マンション麻雀みたいな感じじゃなくて、結構和気あいあいだったですね。まあ、それぞれに立場のある人だったり、口が硬い人だったりとかね、景気のいい人ばっかり揃ってたんで、そうなのかなと思いますし、そういうところでよくね、横のつながりで、仕事が決まったりもしてたみたいです。当時私大学生だったんで、詳しくはわかんないんですけども、同卓しているね、顔見知りになって馴染みの A さんと B さんがそれぞれ違う会社をしていて、こっちの方でちょっとね、今度お店出そうと思うんで、って言ったら、あ、じゃあうちの会社使ってよみたいな感じで、内装工事が入るみたいな感じで、そこで仕事が決まるみたいなのも結構あったんですよね。だからなんかこの社交場になってたのかなと思いますし、当時ね、影ゴルフってのもあったんですけども、やっぱりゴルフの場所でも、そういった経営者同士が、仲良くなってね、ゴルフで仲良くなって縁を持って、お互いの仕事を発注をしたり、発注を受けたりみたいなこともあったみたいですね。だから本当に必要経費みたいな感じで、賭け麻雀も行われていたんではなかろうかというふうに思います。時代はバブルが、まあ、崩壊して、まだしばらくその余波が地方ではあった頃だったんでね、岡山県だったんですけども、岡山県の津島笹ヶ瀬を中心とした場所で私は活動していたんですけどね。
でその賭け麻雀なんですけども、まあ、私はね実力通りにいけば勝てるようなところではあったんですよ。でもなかなかねそこで勝ち切ることができなくって、もちろん勝つこともあったんですけども、大体私の場合は今日は早上がりじゃないって言われる5回か6回の方でね、手元にだってその30万とか持ってないわけですよ。でもちょっとしたら一晩で100万ぐらいはね出ていくわけなんですよね。そうそう、それでね大体のペースなんですけども、ずっと3着とか4着ばっかり引いてるとやっぱり一晩で10回前後で100万以上は出ちゃうんですよ。大体目安は100万ですね。100万オーバーしたら今日は負けたなみたいな感じです。わあボロ負けだみたいな感じです。点5で2万負けるのと同じぐらい のテンションですね、それはね。で100万負ける人ってのはまあそんなにいなかったんですけども、たまにねわあ今日100万いかれたよみたいな人が出たりとかして、で勝つ方は一晩で 5,60 万持って帰るかどうかなっていうところと、トントンだよっていう人は大体ね20万弱ぐらいを持って帰る人です。でお店としてはその馬台ってのがね面白いんですけども、馬に1万っていうやつなんですよ。馬に1万ってのはどういうことかというと、ゲームが終わって2着の人がお店に1万円払うって感じですよね。だから半チャン1回がだいたいね50分から60分の、まあ、スローペースで当時やっていましたんでね、もう時代が時代ですからスローペースだったんですけども、だいたい1時間で1択立てば一晩10万円ぐらいお店に落ちる形だったんで、まあ十分それでね家賃を払えていったりとか人件費払えていったのかなと。ちなみに出前とかの飲み物ってのは全部無料でしたね。飲み物が無料ってのは当時ね出始めたばっかりの雀荘では、結構多かったんですよね。まあワンドリンク100円みたいなところもありましたけども、でも食べ物が何でもかんでも無料ってのはあんまりなくって、やっぱねそれは助かりましたね。出前でお寿司をよく取ったんですけども、自分なんてね自分では絶対頼まないようなお寿司とかをもうトロのね大トロとかみたいなやつとかね、なんかそのアジのすごくいいやつとかシマアジとかをねこう揃えたような極上握り寿司みたいなのが私好きだったんですけども、それのなんか12貫ものってやつをね2皿ぐらいいただいて、金額的にはね 5,6 千円もしたらしいんですけども、だから1万円ぐらい食べましたねお寿司はいつも。でも馬台の1時間分ぐらいしかなんないですし、お店寿司は全然それでやっていけるみたいだったんですよ。だから時には2択立つこともあって、大体ねメインでは1択なんですけども、2択立つこともあって、お店の方は宅には基本的に入らないですね。で4人麻雀専門だったんですけども、大体こうそこでミソなんですけども、2人連れっていう人が中にはいるっていうのがミソなんですよ。だから結構ね宅はね立ちやすかったですね。で宅が立たない時っていうのはほとんどなくって、だいたい2人で待っていても、次に来たお客さんが2人連れで来て、あ誰もいないんだったらじゃあ誰か来るまで俺入るわみたいな感じでお連れさん同士が2人で入るみたいなね。もちろんそこではグルを疑う人なんて全然いなくって、でたまにねジャングロみたいな人が来たみたいですけども、まあそういうのはねやっぱりプロで商売されてるんですぐ分かるみたいなんで、ちょっとお帰りいただくみたいなことをしたりとかね、してみたいですけどもね。まあプロってのはどういうことかっていうと、禁止ではないんだけども、でもやっぱりね地元にずっといる人同士でやってもらって社交場ですから。だから旅打ちは基本的にはちょっとお断りしてたみたいですね。旅打ちってのは、腕に覚えのある人が、こう、今日はこの街、明日はあの街みたいな感じでずっとね、日本全国一周するみたいな人です。当時はインターネットとかもなかったんで、別に口コミでね、店が広まるってこともなかったですし、そもそも当時といってもね、結構なレートでやってたんで、口コミも迷惑な話だったんで、基本的には地元の人で、素性が知れていてって方じゃないとそこに入れない。まあ、つまりは、バレたらみんなでね、やばいことになるよみたいなので、口が自然と固くなるみたいなとこだったかなというところでございます。まあでも本当、目立った事件ってのは全くなくって、雀荘に強盗が入ったとかね、借金が焦げついたとかね、なんかそれで吸ったもんだったってことはほとんどなくって、すごく綺麗にまとまっていましたね。で、その、賭け麻雀とかマンション麻雀が乱れてきたのっていうのは、やっぱりね、マンション麻雀っていうものを知って腕に覚えのある人とかプロ崩れみたいな人が、プロ崩れっていうのは要するに日本でね麻雀プロっていうおかしな団体があるんですけども、そこからこぼれてきた人がちょっとねふざけてそういったマンション麻雀に行って荒稼ぎしようって狙っていた人、そういう人が結局勝てずに、あそこでマンション麻雀やってるぜみたいなことをね、まあ、風潮するわけですよ。もう自分は行かないわけですからリスクがないわけじゃないですか。で綺麗にまとまっていた高レートで誰も迷惑がかかってないところで、なんかねそういうふうなちっくりみたいなことがあったりとかして、その雀荘がやっていけなくなったみたいなことがあってね。だから本当にその麻雀荘の常連からしたらすごく迷惑な話だったと思いますよ。
せっかくのね社交場であって、そこでもうまく仕事が回っていてね、で麻雀の勝った負けたなんてのはお互い結構トントンになるわけですよ、長くやってたら。で逆に言うと長くやるからこそトントンになるんですよね。でそれがですね、記者は持っていくみたいな人がいて、で勝ち逃げしても来ないわけですから、旅打ちの人とかプロ崩れみたいな人ね。だからそういう人は迷惑だったかなってところありますよね、うん、まあでも本当当時赤灰がまだ入ったばっかりで、そんなにね派手なインフレルールにはなってなかったのかなって、本当に純粋な展望と馬ぐらいしかなくって、数え方もシンプルでね、うん、なんかあの時の麻雀が一番バランスが取れてたんじゃないかなと思います。まあ今はね、あのトンプー戦とかね、赤灰金牌とかポッチとか、うん、なんかまともな灰の方が少ないんじゃないかみたいなねノーマルな灰の方が少ないんじゃないかなみたいな感じになってきて、昔で言うとサブロク12っていうね3人打ちのルールがあったんですけども、これに似てるかなと思います。最近のはサブロク12っていうのは何かっていうとね、要するにいい判いくらとかじゃないんですよ。 RCR ルールでも何でもないんですよ。チート率が3点で、鎮逸が6点、それから役満が12点、これ以外にもう役がないってやつなんですよ。あとは抜きドラですよね、3人打ちですから抜きドラ、満足全部入れて抜きドラが全部1点なんですよ。で親が上がるとかける倍みたいな感じでね、うん、で積もると積も点が1つくよとか、リーチはリーチでまたプラス1つくよみたいな感じで、あとはどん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 サブロク12に、プラスアルファで、抜きドラとかドラとか、あとリーチみたいな役をどんどん足していくんですよね。で3色も全部いい判です、うん、そういうのでどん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 足していって、存在しない役もあったりするわけですよ。まあそういうのがねサブロク12って言って、本当に単なる博打専用のものすごくカスタマイズした麻雀みたいな感じでね、もうすでに麻雀牌は使うけども麻雀とはかけ離れたもんだなってやつでしたね。まあ自然とでも不思議にね流れがその中に存在したりするような感覚すらあったんですけども、まあ今のね巷のかけ麻雀、雀荘麻雀っていうのはこのサブロク12に結構近寄ってきたのかなと思いますよね。で当然まあ、死んでしまう方もね多いです。死ぬっていうのはどういうことかっていうと、お金がなくて麻雀が打てなくなる方のことなんですよ。だから麻雀っていうのは流行れば流行るほど廃れていくんですよね、うん、だから結局お金をかけるところから離れないと来れなくなる人っていうのが出てくるわけですよ。で残った強者同士でもやっぱりね淘汰が行われていくんで、どんどん先細りになっていくんですよね。だから本当にね10年とか20年っていう単位でその賭け麻雀業界にいる人っていうのはすごいなと思いました。まあ私も結局ね19歳の頃からフリーマージャンデビューして、結局40歳までフリーマージャンでずっと生き残っていたなって振り返ると、まあ自分もそこそこいけたなっていうところあるんですよ。最後店まで持つことになりましたからね。確かに若い頃漫画とかでねマージャンで勝って店を持つみたいな、ね、夢物語みたいなの見たことはありますけども、まさか自分がその人間になると思わなかったですね。でそっからですよ、単なる博打場としてのマージャン層を経営すればよかったんですけども、私はね正社員採用っていうのをして、麻雀をクリーンにしようと思ったのが、まあ、全ての失敗だったんですよ。営業時間も24時間までに区切って、でノーレート麻雀をどんどん普及していって、まあ、お金をかけるにしても20円とかね50円みたいなところに限っていって、本当に懐に3000円ぐらいしかない人をどんどんお客さんに取り込んでいったんですよね。そうすることによって、確かに麻雀初心者の方とか麻雀にねあまり自信のない方の社交場にはなったんですけども、店の経営としては全くやっていけなくなってるんでやっぱりレートを上げて、場代を回収をなんか手厚くしないと、うん、やっぱ麻雀店の経営ってのはできないかなと思いまして、結局麻雀で手に入れた麻雀店を麻雀で失うってことになって、まあ今に至るわけですけどね、うん、まあでも本当に当時まだ私が大学生だった時に1000点2000円馬が3万6万っていうねこのルールってのはちょっと高いなぐらいのものだったんですけども、まあ下手すりゃね半チャン1回で10万前後がぶっ飛ぶわけですから、相当な高レートだったなというふうに思いますね。まあ、それからね時が過ぎて、私がサラリーマン時代、私がね20代の頃ですけども、両ピンのサブロクって言ったらね、やっぱりねサラリーマンの20万もないような給料がものすごくねダメージを食らうようなレートだったっていうふうに痛感しましたよ。両ピンのサブロクっていうのは1000点200円で馬が3000、6000ってやつなんですけども、いやこれでもねだいたい半チャン1回で1万円前後っていうのが出てくるわけじゃないですか。ちょっとねついてなかったら、まあちょっと麻雀仲間打ちじゃってね3万とか5万っていうのが移動するわけですよ、うん、やっぱりサラリーマンの給料としては大きな痛手ですからね。
うん、まあ相当なギャンブル麻雀だったかなと思います。だからやっぱりね、1000点50円とか1000点30円20円みたいな、本当に10円チャリンチャリン麻雀が娯楽としては一番バランスが取れてるんじゃないかなと思いますけどね。はい、ということでね、またあのこういう風なちょっと高レートの麻雀の話はまだまだありますんで、そのうちさせていただこうかなと思います。今私麻雀全くしない人間で、これからもねずっとしないと思います。あの時間の無駄なんでね、麻雀っていうのはね、もうくだらないとしか言いようがないですね。ただやっぱりあのやり込むことによって時間の無駄だったなっていうふうに感じるところと、やってる時は時間の無駄じゃなかったですからね。やってる時はやめたからこそ、興味を失ったからこそ今更やりたくないって思ってるだけで、当時はやっぱり麻雀で生計を立てた部分はありますからね。もちろんフリーで稼いで生きてた時もありますし、それが行き詰まって、行き詰まってっていうか、ね、行き着いて麻雀店をね、あの自分のものにすることまで来ましたからね、うん、そう考えたら麻雀ってのは恩人でもあり敵でもあるなっていう、そんな感覚でございます。はい、じゃあ一体また明日